スコチコンボポテトですが、今日はですね、今週のショータイムは育成しろやっていきたいなと思います。ということでですね、やってきましたね、このユーロとコパのね STA ショータイムなんですけども、この3人面白いね、面白いんですよね。あとね、ハイライト勢も地味に面白いので、ちょっと今回はこの3人とハイライトをちょっとどうしても紹介したい2人ですねを話してやっていきたいなと思います。まずですね、ロドリーですね。ロドリーね、今回の中で言うとロドリーは結構いい方なんじゃないかなと思っております。でね、まあ、ちょっとね、今回ディフェンスセンスがそんな高くないのでこんな感じに育成しているんですけど、まあね、スピシュンは多分ね、中途半端に上げるくらいだったらもう上げない方がいいのかなっていう気はしております。はい、まあ最低限70には乗せておこうかなっていう感じですかね。ボールキープとグラウンダーパスですね、ここも90に乗せてあげるっていうのが他のアンカーとのね差をつけるところになってくるんじゃないかなと思っております。ディフェンスに関しては8まで振ってるんですけど、まあね、もっと振りたい気もするんですけど、まあちょっとね、そこに意外に取られすぎないで他に振っといた方がこのロドリーの良さ生きてくるんじゃないかなと個人的には思っております。あとはフィジカルコンタクトとかね、あのエアバトルもちゃんと3振って83まで乗っけてあげることでボールダッシュもね、かなり強くなっていきますし、で、あのディフェンスのねテンションもしましたけど、ボールダッシュが、これぐらいまで高ければですね、ある程度止め感っていうかね、あの足出した時の止め感っていうのは十分いいので、これでもかなり守備力としてはねかなり高いんじゃないかなと思っております。まあもうちょっととんがらしたい場合はね、ディフェンスセンスに振っちゃってもいいんですけどね。はい、なのでボールキープとかこの辺がね191センチなんでかなり重たさはあると思うんですけど、低速ドリブルとかのね、くるくるに関してはだいぶしやすくなってくるかなと思いますので、そのところかなと思います。で、スキルに関してはね、これ絶対ブロッカーつけてほしいなと思っております。ドロドリーを使う場合はね、絶対ブロッカーつけてほしいなと、もうね、コナミさんに言いたい、あのね、ブロッカーつけてあげよう、ロドリーはなんでそんな堅くなにつけないのってぐらいね、つかないんで、ここはね、つけてあげた方がいいかなと思いますね。ブロッカーの有無は正直ね、選手別人と思っちゃった方がいいぐらい違うと僕はね検証で思ってるので、なので使う場合は絶対ねブロッカーつけてあげた方がいいかなと思っております。一応比べるとねこんな感じで、まあただね、比べてショータイムとかと比べちゃうとね、さすがに勝てないかなっていうところになっていきます。2人目、ムバッペですね。ムバッペ今回面白いよね。今回のこの、まあ何ですか、お面ムバッペって言うんですかさこのムバッペ、こう試合中もねつけてくれてるらしいので、ガードね、フェイスガードつけてくれてるらしいのでね、まあそういった意味でもね引いておきたいなって気もしちゃいますよね。まああとはフィジカルですかね。フィジカルがかなり強く強化されているので、まあせっかくなんでね80乗せてあげて、今までにないムバッペみたいな感じでね使ってあげると面白いんじゃないかなと思います。まあドリブルとかに関してはこれぐらい上げておけばかなり早くね扱いやすくできるんじゃないかなというところですね。あとは瞬発ですね、この辺を上げているという感じになっております。まあ決定力もね90乗せて、ある程度決め感っていうのはねよくしておきながら、まあグランドパスもねちょっと最低限なんですけど、これぐらい振っておくということをしておけば、グランドパス75になればですね、最低限のパスワンパとかねに関してはできますから、この辺はしておくと良いかなという感じですかね。でスキル構成に関してはですね、まあ、コンカとか、あと足裏コントロール、アウトスピンとかね、この辺はちょっとつけたいかな。あとはスパサブつけて決定力上げるとか、これもありかもしれないですね。一応もね、ムバッペと他のムバッペと比べちゃうと、やっぱりまあ、フォワードとしてはね、今までのムバッペの方がいいのかなって気はしちゃいますけどね。まあ、このフィジカルコンタクトをどう取るかみたいなところで、まあ、全部決まってくるんじゃないかなというところになっていきます。さあここからショータイム見ていきましょう。デパウルですね。デパウルはこんな感じかな。まあ、ディフェンス系もね育て上げてもいいかなと思ったんですけど、こういうバランスタイプですごい難しいので、どっちかっていうともう前目の能力に振っちゃった方がいいのかなと思っております。昨日のジェラードとランパードみたいなイメージになってきますけどね。まあ、これぐらいの方がですね、見た目的にもちょっと使いやすくない？これぐらいの方がなんか全部80台とかよりはこれぐらいの方がね僕は使いやすいかなと思ったので、こんな感じにしております。まあ OMF とかで使ってあげるといいかな。でチェイシングとかついてますから、前線からのね守備っていうのはかなり期待ができるんじゃないかなと思います。スキルとしてはですね、ワンパはここはつけてあげたいなという感じですかね。まあスパサブとかつけてね、後半から出してみたいな形もまあまあありですよね。ディフェンス能力上がるし決定力上がるしって考えたら、全然ありかなという感じはしております。でフィジカルコンタクトに関してはね、94に乗せるとかなり良かったので94まで
は載せてあげたいなというのが、まあ、正直なちょっとしたねポイントになるかなと思います。各番のデパールと比べるとですね、まあどうだろうな、あんま守備上げてないからそこだけ気になっちゃいますが、まあ、差別化はできてるのかなって気はしておりますね。まあ、ただまあ能力的な話をしちゃうと多分今回のが強いんですけど、強いんだけど、まあめちゃめちゃ強いかと言われるとそうでもないっていうね、感じになるので、まあ他の選手狙っていく中でデパウル当たったらいいなとかね、まあ普通に単純にかっこいいしね、この写真がね、このヘアバンドしてるっていうのかな、このデパウルかっこいいの僕は個人的に好きなんですけど、まあなのでそういった形でね使っていくのが一番良いかなと思います。次ダニーオルモですね。ダニーオルモはもう完全に前目の能力でしょう。でもやっちゃった方がいいでしょうっていう気はしていますね。まあ、2列目ということで ST とかねセンターフォワードつけたいな、でそこで使ってあげたいなっていうのが正直なところで、ドリブルとかあとは決定力で、あとは瞬発ですね、ここを上げてちゃんとねオフェンスセンスとかもねちゃんと90乗せてあげるというところになっていきます。でフィジカルコンタクトはもう低すぎるんでここにはもう振らないというところですかね。でスピードもある程度はね最低限の上げてあげるという感じで、全然パスもできるしフェノミナルフィニッシュでシュートも打てるというような感じ、逆足精度最高なのもいいところですかねっていう感じになっていきます。まあ、ピンポイントクロスとか持ってますけど、まあ、でき使うなら真ん中でしょうね。でこれぐらいドリブル上げとけばかなり使用感いいと思うんだよな、と思ってます。で、ST ねポジション適正作るとほら103まで上がるからね、 ST でやっぱ ST で使ってあげたいなという感じですかね。まあスキルに関してはかなりねこうかなり構成いいよね。正直なんか追加するまであるかなっていうぐらいのレベルになっていきます。まあチェイシングかな、攻めて言うならブロッカーついてるのもかなり熱いので、ブロッカーとチェイシングでもう前線からもうパスカットしていくというところはありかな。でスパサブだから後半から使っていくようなイメージです。後半の ST から使っていくようなイメージで決定力上げてディフェンス能力もね一緒に上げてもらってっていう感じですかね。まあドリブルとスピードわからないのでそこだけね注意をしてくださいという感じになっていきますかね。はい。で過去版のねダニオルモを比べてもねやっぱ今回の方がいいんじゃないかなという気はしております。このスペイン代表とかのダニオルモとかで言うとどっちかというと中盤寄りの能力ではあったので、それが今回はねだいぶ前寄りになったってイメージですかね。はい、そんなところになっていくかなと思います。最後ハメスですね。ハメスもめちゃめちゃおもろくないか、これ普通にいいよね。ドリブルとか結構振っちゃっていいんじゃないかなと思っております。はい。でスピシュンに関してはねまあもう上がらないので80乗せたタイミングでまあちょっとキック力とかね90乗せたかったんでここまで上げてますけど、まあそれぐらいでいいんじゃないかなと思っております。でフィジカルコンタクトもねちゃんと70乗せるというところですからね、ここは結構大事なんじゃないかなと思っておりますね。でパスとかこの辺はですねこの辺もかなり上げてあげて、決定力もねちゃんと80乗っけていくという感じになっていきますね。これ普通に強いと思うなマジで。まあスピードはちょっとね少ないというかねそんなにないんですけど十分やれるんじゃないかなと思っております。スキルとしてはね足裏コントロールとかエラシコつけて特殊とかにしちゃってもいいけど、まあでも単純に足裏コントロールとかはありかもしれないですね。あとはワンシューとかはあっても面白いかなっていう感じになってますかね。まあスパサブはつけてもいいんですけどスピードはどうせ上がらないので、そう考えるとねまあそんなにスパサブはつけなくてもいいかなっていう気はしております。で過去版のねハメスと比べてもね完全に今回のが強いのでこれはかなりいいんじゃないかなと思います。でねちょっと能力似てるなって思ったのがプラティニーかなと思ってプラティニーと比べてみました。まあさすがにプラティニーには勝てないかなって感じはするんですけど、でも結構見てみるとですねちょっと足を遅くしたプラティニーみたいなイメージなんですよね僕の中では。身長もそんな変わんないしね、逆足はちょっと使えないからそこだけ注意なんですけど、まあなのでそういった意味ではかなり検討してる部分もあるので、このハメスがねすごくいいよね。パスとか分かってるしね、そういった意味ではこのハメスがかなりいいってことも分かるんじゃないかなと思います。ハメスを使うとしたら OMF もしくは右のウィング、まあどっちでもいいかな、ここはどっちでもいいかなって感じ。まあただ OMF か右のウィングもしくは ST とかついたらいいかな、最高かなって気はしておりますけど、そんな感じがしてます。はい、ということでいかがだったでしょうか今回のこう使い。いやこれ面白くないですか。ハイライトも含めてかなりね面白いなと思ったところはありますかね。はい。まあ、たださっき言ったみたいにですねデパウルとか、まあ、他でも代用効いちゃうよねみたいな選手がいるのもね事実なので、まあ、その辺はねハメスが欲しいかとか、
このムバッペが欲しいかとかね、まあ、あとはあれかな、トニクロス最後だから、最後のトニクロスが欲しいかとかね、その辺で選んでいただくのが一番良いんじゃないかなと思います。はい、というところでですね、この辺は参考にしてみていただいて、皆さんのねおすすめの育成方法とか使い方あったら教えてください。よかったら高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。ですね、ごめんなさい、あのスパサブとフォートレスの検証なんですけど、これねどうしてもちょっと間に合わなかったので、明日水曜日の夜にはあげると思いますので、よろしくお願いいたします。ということで今日の動画はこれで終わりたいなと思います。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。